どうも皆さんこんにちは、レイです。モクチャン始まります。今日ね、僕ワクワクしてる回です。いつもね、ワクワク回の時ってテンションが空回りしちゃってヒェーとかなってるんですけど、もう今日はそれです。なぜかと言いますと、サムネイルでご覧の通り、おー来たなーと思われてる方もいらっしゃると思うんですね。そんな素晴らしい酒を紹介したいと思うんですけど、その前にこちらなんですけど、これで上げさせていただきました動画でナンバーワン1番を獲得したお酒だったんですね。3000円台で買えるウイスキーの中で1位に上げさせていただいたボトルの紹介になります。じゃあこちら1回下げて前に行きます。それでね、これから紹介するんですけど、なかなかいいものが今回あったんですよ。ただ筒に入ったボトルを買ったんではなくて、ノベルティがついてるものがあったんですよ。ノベルティ、まあおまけなんですけど、それを今から紹介します。持ち上げて、はい、ポーン。これなんですよ。箱でかくないですか。これロックグラスがペアで入ってるんですよ。なかなか嬉しい計らいですよね、グレンリミットちゃん。ということで今日紹介するお酒はグレンリベット12年になります。楽しみが止まらないんだよ。まずは開封からしていきましょうか。いきますよ、カモン。でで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 で出ました。グラス落っこちねえかな、怖えなこれ本当に。あ、怖い怖い。はい、こんな感じで中は入ってます。やっぱりこれ存在感あるわ。後ろなんかモテそうだな。これパペットマペットみたいになりそうですね、こんな感じで。はい、我が名はグレンリベット12年、その箱でーすって感じ。いや全然つまんねえわマジで。しかもよ、これカメラ回りながら一人で言ってるからね、マジ完璧なる独り言だからさ、本当に恥ずかしいことなんだよね。それではこれを今から出していこうと思います。一応拡大しよっか。はい、こんな感じでグレンリベットってちゃんとグラスには書いてます。ほらこんな感じね、2つとも同じですね。でボトル、これを今から出していきます。出てこい。案外しっかりハマってるわ。何だったんださっきの怖い感じ。はい、これ本題のリベットちゃん出ておいで。出ました。思ったよりしっかりハマってました。それでこの裏側、じゃあね、ようやく出てまいりましたので、まずスペックから載せておきます。こんな感じの内容になってるんですけども、ご存知の通りスコッチウイスキーのシングルモルトになるんですよ。今回も超簡単に説明させていただくと、こちらは1824年に政府公認第1号の蒸留所として認定を受けたメーカーさんになるんですね。それで政府から公認を受けてたもので、内容もねしっかりと美味しくて人気がめちゃめちゃあったんですね。めちゃめちゃ人気のあったグレンリベットは、そこら辺にあるね数多くの蒸留所がこれがグレンリベットだという名前を冠して売ってたんですけども、現在グレンリベットと名乗っているのはもちろんこのボトルだけです。それでスペイサイドの第1号ということもあり、シングルモルトの原点とも呼ばれてるんですよね。そんなね歴史の先行を築いてきたこのグレンリベットちゃん、今から飲むのが超楽しみです。そしたらスペックを下げて早速開封していこうと思います。めっちゃ楽しみやんこれ本当に。目覚めよ。なんかすごい、キャップを開けた瞬間から香りが漂ってきました。それではグラスに入れていきます。あー最高や、もうちょっと入れたい。入れすぎたな。まあでもこれでいこうと思います。それではまず香りからいこうと思います。ここからだと非常にフルーツ、いろんなフルーツの香りがしてくる、いわゆるフルーティーって感じですね。とにかく果物系の香りがめちゃめちゃしてくるんですよ。それ以外はちょっと感じ取れないバカっぱなだったんで、グラスを近づけたいと思います。うん、まずねアルコールの刺激臭っていうのはほとんどしません。それから青リンゴのような爽やかな甘さが来るんですよね。その後に誰でも分かる蜂蜜の香りがやってきます。リンゴと蜂蜜の香りがすごいからさ、これカレーの元なんじゃね多分。お前はカレーか。はい、もうそれでいいからうざいからね。で次にナッツの香りがしてきます。特にアーモンドの香りが中心のナッツですね。それで共に薄いんですけども、レーズンの香りがしてピートで終わるって感じですね。ただしピートもすごく薄い感じなので、鼻の邪魔を全くしません。味が楽しみですね。それでは飲んでいこうと思います。いただきます。あーごちそうさまでした。味はやはりねアルコールの刺激はほとんどないですね。ピリピリもしません。それで甘さと酸味が半々ぐらいで、さっぱりとした口当たりでしたね。というのはこれめちゃめちゃリンゴの味がするんですよ。ほらリンゴって甘酸っぱいし、まさにそんな感じなんですよ。でその後にレーズンの味がして、やはり味で感じてたナッツの味もしますね。
それで感じていた蜂蜜やピートの味わいはなくて、あのバニラアイスの風味ですよね。最後なんかバニラの感じの香りがふわっと、とにかく甘いんですよ。甘い香りがなんかね、鼻の中というか頭の中をね駆け回って終わりました。いやこれ思いっきりねロックグラスでうーんとか行きたい気持ちもあるんですけども、ちょっと今回はしません。いろんな問題があるもので、それでは総評に入りたいと思います。こちらです。77点でした。77点の理由なんですけども、スコッチシングルモルト12年物で3000円台、価格最強じゃないですか。これシングルモルト12年物で3000円台って普通に考えたらもうありえないんですよね。設定上これ本当にシングルモルトでこの金額つけられんのかなと思ってしまうぐらい、こっちが心配になってしまうぐらいな設定ですよね。モルト自体の価格がどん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 上がっていく中、それでも関係なくこの金額設定で出していけるっていうグレンリベットはさすがですよ。庶民の味方や。それで安いからまずいんだろっていう概念がこいつにはない。本当に味もめちゃめちゃうまくて、刺激少なめでなんかシェリー感の漂う味わい、甘い、そしてほのかな酸味が調和して軽やか、飲みやすい、非常に飲みやすい初心者向けのボトルでもあると僕は思いました。特に初心者も飲みやすいという意味ですね、あの上級者も楽勝でいけるボトルになってます。話した通りなんですけど、このボトルは安くて味も最高、もう1位にした理由っていうのはまさにそれなんですけど、さらにそれに加えて歴史の一部を堪能することができる。これね、時代背景とかを知って飲むとまた違うんですよ。そうしたすごい歴史がこの一本に詰まってる、なんか夢があるんですよ。僕らが生まれるずっと前からね、このボトルに情熱を注いできた方々たちの歴史の遺産ですね。非常に美味しく楽しめるボトルになってました。これからも常備グレンリベットは家に置いときたいなと思うボトルの一つです。はい、グレンリベットが好きだって言われてる方、グッドボタン今ちょっと押してもらっていいですか。ポチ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 ってやってもらっていいですか。調子乗るなよ俺。いてて今痛かった。こちら老若男女誰でも飲める、万人受けするタイプのボトルになってますので、ぜひ見つけたら買ってみてください。それでは本日はザ・グレンリベット、いや違う、ザ・グレンリベットの紹介になりました。本日も最後まで見てくれてありがとう。このチャンネルが少しだけだった、面白かったと思っていただけた方、ぜひグッドボタンとチャンネル登録忘れないでね、お願い。それでは次回もまた見てください。 See you!